長の素顔、あんな老人が女の子かもと思っていたが、私は君たちを否定する。人は人、それ以上でもそれ以下でもない。そう言ったね。ああ、それは違うよ。それは逆に乱暴だ。私たちは特別だ。他の人類よりも上位の生命体だよ。そう思わなきゃやっていけないんだろう。でも残念ながら社会はあんたに興味ないんだよ。社会、社会って、そっちの尺度で作られた共同体は私に適さない。いつまでも周りに甘えんなよ、じいさん。こっちが悲しくなってくるぜ。力を持って生まれた私が力を振りかざして何が悪い。世界を変えて何が悪い。猿だ。私から見たらみんな猿と同じ。生きづらい。こんなに私は優れているのに。こんなにすごいのにどうして認めてくれないの。私は世界に特別扱いされて叱るべきですよ。その世界がふさわしいの。いや、超能力持っててもモテないですよ。それが全てだ。あんたもモテない。諦めろ。この場の全員死ぬごと消してやった。いや、ダメ、ガスケっぽい。モブ、もう一回俺に力を。実は僕も。やべ、吸い寄せられる。登場際が悪い。あいつは、クソ、お前は逃亡しね。引力の塊か。引力は反対をイメージ。何も本物のブラックホールってわけじゃねえ。超能力で作ったもんならどうにでも対応できるぜ。じいさん、もうあんたは必要ない。それとお前、うん、カリアゼ、ふぬけかよ。第七支部は解体する。視察して使えそうなのがいたら本部に引き抜きって話だったけど。なんだお前、研修って話じゃ。残念ながらいいのはいなかった。内部にはな。んじゃ、またな。悪霊の気配が一つに。たった今孤独が完成したわ。マゾ、もう無理だろ。いいでよ、究極悪霊マシュマロちゃん。なんだあれ。エクボ、ようやく出られたぜ。よっしゃ、少しは力を取り戻した俺様が手伝えば100人抜きだぜ。もう終わったよ。え、俺様抜きでクライマックスだったのか。悪霊かこれ。なんでお前に可視化モードじゃない俺様が見えるんだ。強いな。いいや、俺たちが弱かった。痛感したよ。奴らなら防ぐことができるかもしれない。爪の世界侵略を。